星や光さえ飲み込む宇宙のブラックホール。最先端の理論では、飲み込んだ物質や情報が中心で向きを変え、ホワイトホールとして宇宙へ飛び出す出口になる可能性が描かれているんですよ。今夜はその最新の説を覗いていきます。こんばんは、ゆめです。ブラックホールと聞くと、あなたはどんなイメージを思い浮かべるでしょうか？その強大な重力で周囲のあらゆる物質を飲み込み、光すら脱出することができない。これが今まで私たちが抱いてきたブラックホール像ですよね。ところが、電子などの微小粒子を扱う量子力学の視点で見直すと、全く違う姿が現れてくるんです。最新の研究で、一旦ブラックホール内部へ引きずり込まれた物質や情報が量子的跳ね返りを経てホワイトホールに移って再び宇宙へ戻る可能性が浮かび上がっているんです。もしそれが事実なら、ブラックホールは吸い込むだけの天体ではないことになります。量子力学的には吸収と放出を兼ね備えていて、中心にあるとされる特異点は反対側の宇宙へ通じる出口になる可能性すらある。それがブラックホールの真の姿なのかもしれないのです。この説は2025年3月11日付でアメリカ物理学会が発行している学術誌フィジカルレビューレターズに掲載されました。ブラックホールの特異点は、そこへ集まった物質の体積を理論上ゼロにまで縮める一方で、時空の歪みを無限大にしてしまう、とてつもなく極端な領域です。まるで宇宙の物理法則そのものが崩壊してしまうかのように見えるために、現代物理学でも最難関のテーマとされているんです。今日はその最難関テーマの一つに迫っていくわけですが、まずはブラックホールとホワイトホールの存在が考えられるようになったいきさつを見てみますね。人類がブラックホールの姿を初めて見たのは2019年4月のことで、それ以前に作られた図鑑や映画に出てくるブラックホールはすべて想像上の姿でした。物理学史に初めてブラックホールが出てくるのは18世紀後半です。フランスの科学者ピエール・シモン・ラプラスとイギリスの天文学者ジョン・ミッチェルはそれぞれニュートン力学の一つである万有引力の法則からある推測をします。それはもし光も万有引力の影響を受けるのだとしたら、極めて大きな重力を持つ天体からは光が抜け出せないのではないか。そしてそのような天体が存在しうるのではないかというものでした。ところがこの説は当時の科学界には受け入れられず、一旦忘れ去られてしまいます。いつの時代も進みすぎた発想はなかなか認められないんですね。ブラックホールの本格的な研究が始まるのは20世紀になってからですが、ここで登場するのがアインシュタインです。1915年、アインシュタインは物理学を一変させることになる一般相対性理論を発表しました。相対性理論はいくつもの難しい式からなっていて、それぞれの部分についていろいろな科学者が式を解いて解を導き出しています。その科学者の一人にドイツの天文学者カール・シュバルツシルトがいます。シュバルツシルトは一般相対性理論の中のアインシュタイン方程式という重力を扱った式の計算に取り組みました。そしてシュバルツシルト解と呼ばれる解を導き出しました。これについてはまた後でお話ししますが、このシュバルツシルト解が現在ブラックホールと呼ばれる天体の存在を予言するものだったんです。ただ、この時も
科学界の反応は冷ややかなもので、机上の空論といった扱いでした。1930年代に入って大質量星が重力崩壊を起こしてブラックホールになるという理論が提唱されると、ブラックホールの研究は徐々に前進することになります。ちなみに、ブラックホールという名前を世に広めたのは、アインシュタインとも親交があったアメリカの物理学者、ジョン・ホイーラーだと言われています。ブラックホールの最初の候補としては、1964年に白鳥座 X1 が観測されましたが、すべてを飲み込むブラックホールが実在するとなると、一つ疑問が湧いてきます。飲み込まれたものはどこへ行っちゃうのかということです。そこで考え出されたのがホワイトホールです。ブラックホールとは真逆の性質を持っていて、あらゆるものを吐き出すという天体です。ホワイトホールはブラックホールとワームホールでつながっているというような考えもあるようですが、ホワイトホールもワームホールも残念ながらまだ発見されてはいません。さて、ブラックホールの研究に一般相対性理論が関わっていることはお話ししましたが、1915年に発表された一般相対性理論は、その10年前に発表された特殊相対性理論に重力の理論を取り入れて発展させたものなんです。先ほど一般相対性理論のアインシュタイン方程式をシュバルツシルトが解いたという話をしましたね。そのシュバルツシルト解では現実には考えられないような不思議な結論が導き出されるんです。それはブラックホールの中心に極めて大きな重力によって密度と時空の歪みが際限なく大きくなる特異点が現れることです。これは物理法則が通用しないということを表すものですので、当時の物理学者はあまりに非現実的だとして議論を避けていました。アインシュタインでさえ自分が作った式の中に現れるこの特異点をしぶしぶ認めはしたものの、あくまで数学的な話であって現実にはありえないと考えていたといいます。ところが1960年代、イギリスの物理学者ロジャー・ペンローズとスティーブン・ホーキングが特異点定理を打ち立てます。これによってブラックホールの中心には巨大重力によってあらゆるものが一点に押し込められた特異点があることが数学的に証明されたんです。ただ、その特異点を物理的に説明するためには、それまでの重力理論だけでは足りませんでした。そこで、量子力学を導入する考えが生まれます。量子力学とは、陽子や中性子、電子、あるいはクォークなど、ミクロな物体の運動を記述する力学です。物理学者たちは、一般相対性理論と量子力学を統一した量子重力理論を使って、特異点の謎に挑もうとするようになっていくのです。今までの重力理論では、特異点には普通の物理の法則が通用しないと考えられていました。密度や時空の歪みが無限大というのは実際にはありえないのと同じことですよね。そんな不可思議な点が本当に存在するのでしょうか。また、そこに飲み込まれたものはどうなってしまうのでしょうか。こうしたことを考えていくと、特異点という非現実的な点が形成されない新たなシナリオがあるのではないかという可能性にたどり着きます。そんな発想で今回研究に取り組んだのが、イギリス、シェフィールド大学のステフェン・ギーレン博士らの研究チームです。そして研究チームがこの研究に用いたのが先ほどお話しした量子重力理論なんです。博士らは量子重力理論の視点からブラックホール内部の特異点を再検証しました。
すると予想を超えた驚きの結果が得られたのです。それはなんとブラックホールの内部がホワイトホールに変化して飲み込んだあらゆるものを宇宙に放出している可能性があるということだったんです。これは一体どういうことなのでしょうか。一般相対性理論ではブラックホール内部の時空は数えきれないほど多くの要素で構成されています。研究チームは特異点を量子重力理論的に解析するために体積の変化や時空の歪みなど最低限必要なものを割り出していきました。このようにシンプルなモデルを作って扱うことが極めて複雑なものを分析するには有効な手段なんです。さらに出来上がった簡潔なモデルにユニモジュラー時間という特別な時計を導入して量子力学を使って解析を進めました。すると驚くことに特異点やその入り口である事象の地平面といったものがあるはずの場所がバウンス領域、つまり跳ね返り領域に置き換わることが分かったんです。これは今まで地面に向けて落としたボールがそのまま地面に吸い込まれていたはずが弾んで跳ね返っていることが分かったというような大発見です。ブラックホールの中心ではあらゆるものが重力によって押しつぶされるはずでした。それが量子の効果で跳ね返ってホワイトホールとして外へ吐き出されているかもしれないという前代未聞の大胆なシナリオが出来上がったんです。量子重力理論的にブラックホールを見ると、ブラックホール内部では何でも飲み込むブラックホールと何でも吐き出すホワイトホールが切り替わる可能性が示されています。この切り替わる前の状態は量子力学では両方の状態が重なった状態として表されます。例えば試合の順番を決めたりするときのコイントスを思い浮かべてみてください。投げたコインは空中で裏と表が重なり合っていて地面に落ちるまで表か裏か決まりませんよね。そんなイメージです。量子力学ではこのように2つの状態が重なったように存在する現象を重ね合わせと言います。では、その重ね合わせとはどういうものなのか、量子力学の世界をちょっと覗いてみましょう。微小粒子である量子の世界では私たちの一般的な常識のイメージは通用しません。量子力学は簡単に言うと確率の理論で、そこには重ね合わせという2つの状態が同時に起こる現象があります。そしてその状態がどちらなのかは観測した時に初めて確定するというんです。これはどういうことなんでしょうか。皆さん、理科で習った原子のモデルを思い浮かべてみてください。原子核の周りを電子が人工衛星のようにくるくると周回しているあの図ですね。ただ、あれはあくまでもイメージであって、実際の電子はあのような様子ではありません。電子は原子核の周りに確率的に存在しています。ある位置にはこれくらいの確率、また別の位置にはこれくらいの確率で、というように言ってみれば、もやもやとした雲のように存在していて、現在の位置はわからないんです。そしてそれを実際に観測したときに初めてその位置が確定されます。量子の世界では状態は重ね合わさっていて、それは観測するまではわからないのです。なんだか文字通り雲をつかむような話ですよね。かのアインシュタインも月は人が見ている時だけ存在するのかと量子力学に不満を持っていました。オーストリア出身の理論物理学者エルヴィン・シュレディンガーは
量子力学がいかに高等無形なものかを示すために、ある想像上の実験を行います。箱の中に放射性物質と放射性検知器、青酸カリ入りのガラス瓶とそれを割るハンマーをセットして、さらに一匹の猫を入れて蓋をします。検知器が放射線を検知すると、ハンマーが青酸カリの瓶を割るようになっていて、ある時間内に放射線が放射される確率は 50% です。すると、この時箱の中の猫の生死の確率は 50% で、これを量子力学的には猫は生きている状態と死んでいる状態が重ね合わさっているとします。そして蓋を開けた時に初めてそのどちらかが確定すると考えるんです。この思考実験をシュレディンガーの猫と言い、そんな考え方は馬鹿げていると主張するためのものでした。ところが、その後量子力学の研究は進み、確固たる理論として認められるようになりました。今では皮肉なことに、シュレディンガーの猫は量子力学の重ね合わせをよく表す話として使われるようになっているんです。シュレディンガーは複雑な気持ちでしょうね。この私たちは現実感のない量子力学ですが、実は量子コンピューターや量子暗号通信など、すでにいろいろな研究開発が進められているんですよ。さて、話をブラックホールに戻しましょう。先ほどのシェフィールド大学のギーレン博士は、ブラックホールの働きとホワイトホールの働きが量子力学的には遷移しうると言っているのです。さらに博士は、観測者がブラックホールの特異点と考える場所を通過して、ホワイトホールの反対側に現れる可能性があります。と、より大胆な仮説も提示しているんです。ブラックホールを通り抜けるという SF によくありそうな話が実際に起こりうるかもしれないとは驚きですよね。ところが、ブラックホール内部での跳ね返りであるバウンス現象をさらに大きなスケールに発展させて、ブラックホールの内部こそが新しい宇宙の誕生の場なのではと考える研究者もいるんです。それは一体どういうことなのでしょうか。一つの考え方として、ビッグバンはホワイトホールそのもの、あるいは私たちの宇宙はホワイトホール的な振る舞いをしているという仮説があります。もし、ブラックホール内部で別の時空への出口が形成されて爆発的な膨張が起こったとしたら、その現象はビッグバンとそっくりなものになるのではないかというのがその考えです。ブラックホールの内部では外部とは切り離された時空が広がっていて、そこが独立した宇宙になっているのかもしれません。つまり私たちの宇宙もそうやってできたもので、私たちはブラックホールの中の住人なのかもしれないというんです。なんだか想像を超えた壮大な話になってきましたね。もちろん、これらのことを科学的に実証する方法は今のところありません。また、実際のブラックホールの内部は極めて複雑で、表面ではホーキング放射と呼ばれる蒸発もあり、まだまだ考慮しなければならない課題は山積みです。それでも、ブラックホールは全てを永遠に飲み込む墓場という古典的なイメージは、今回の研究をきっかけに大きく揺らぎ始めました。特異点は終点ではなく、新たな始まりをもたらす舞台かもしれないんです。今後の量子重力理論の研究や観測の進展が、宇宙の深層に隠された真実を鮮やかに映し出してくれることでしょう。私たちの宇宙は別の宇宙のブラックホールの中にあるというマトリョーシカ人形のような入れ子構造になっているのかもしれません。だとすると
いつか私たちが外の世界に気づく日が来るのかもしれません。そんなことを考えるとワクワクしてしまいますね。私たちが見上げる夜空の向こうで無数のブラックホールが新たな宇宙を生み出し続けているとしたら、そして私たちもその永遠の循環の物語の一部なのだとしたら、壮大なロマンを感じずにはいられませんね。科学の探求は私たちを宇宙の神秘へと導き続けるでしょう。それでは今日のお話はこれでおしまいです。またあなたとお会いしたいので、ぜひチャンネル登録してくださいね。いいねもいただけたら嬉しくて動画制作がはかどっちゃいます。皆さんが良い夢を見られることを願っています。また次のお話でお会いしましょう。おやすみなさい。